もう行った、乗った。8番です。めっちゃ怖かった。悲しいゴルフですよ。ちょっと行って短いと分かんない。なんかすごい打ち方してないね今。見た？もう入んなかったよ。引っかかっちゃった。よかったね。左狙わなくてね。完璧な。でもあれだと狙えないのかしら。なるほどね。いいじゃん。おーいいよ。真っ直ぐ行った。打てた。やっと。やっと打てました。あれはいいイメージですか。いいイメージでやっとこう ね、スッと入って、スッと入って。アリサちゃん、うん、結構、うん、リサ先生に質問みたいなねゴルフネタは答えてると思うので、うん、そろそろ質問変えて、うん、リサちゃんの、うん、好きな人のタイプとか聞いてみちゃおうかな。そっち行く。めっちゃ変化球なんですけど。いやだって気になるでしょ。好きな人のタイプ、うん、まあ、やっぱ好きになった人がタイプだよね。あーね。何それ。あーね。なんでキュンキュンしちゃったの今。あーね、うんうん、全然違う人。いやそう、自分のこういう思い描いてる人と違う方を選びがち。なるほどね、うん、そうそう、やっぱ理想と現実みたいなとこはあるんだ。ない？いやある。じゃあ理想はあって現実好きになるのは分かったんですけど、理想はどんな感じ？理想はもうあれですよ、もうベタな恋愛ドラマみたいな。はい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 。漫画みたいなね。韓流？え？韓流的な？韓流…まあなんか分かりやすく言えば月9みたいな感じですね。あこう、はいはい、何ちょっと…ドラマチックな感じね。そうそうそう。いいじゃない、ああいうの、うん、ああいい、ああいうのいい。ああいうのをしてもらいたいと思うよね。頑張る頑張る。私も追っかけてもらいたいみたいなね。そうそうそう。で、なんか最終的には向こうが追っかけるみたいな。そうそうそう。そうそうそう。なるほどね。まあ理想と現実はね、うんうん、違って面白いんじゃないのかなみたいな。好きになった人がタイプ、うん、タイプということでした。はい。はい。手前で、いやーでもピンしてたんす。当たれ、入れ、はい、うわ、うま惜しい。ナイスアプローチ。いました。今1ヶ月ぶりとは思えないよね。自分で言うけど。ナイス、はい、ナイスパー。昨日ですね、三枝さんのインスタグラムでですね、これのことをバラって言ってて、この下のね、こういうのも含めて、
バラと私みたいなのに撮ってたんだけど、コメント欄がいやこれツツジだからってめっちゃ来て、サイゴさんツツジっすみたいなめっちゃ来てた。まあ、ツツジだよな、とトゲもない。ああもう、ああ、また隣のコースかな。顔のタイプは、下の中。かわいい顔してさ。海の男だよ。本当だよね。本当に。海の男だ。会ったことないけど。発言がもう。来たよ、降りました。ドラコンじゃん。あどう、え、行ったっしょ、行ったっしょ。ドラコン、ドラコン真ん中だから、ドラコン空を見て来た。いやー、早く落ちて、やめよう。まあ、打てる。あ、大丈夫そう。行けそう、行けそう、いけそうな気がする。ちょっとまんぶったけど、左いけそうな気がする。もう飛んでた。俺いつも取った、取ったよね、私ね。取ったよ、ね、結構振ったよ、今。じゅんちゃん、はい、あの自分で、うん、自分のメンタル強いって思う、うん、ちなみに、うん、私は、うん、こういろいろ競技をやってきて、うんうん、正直、うん、メンタル弱いなって思って言ってるとこはある、自分のこと。うん、こう何、こう大事な時でこうざわざわして、うんうん、結局ミスにつながるみたいなのが結構あったから、うん、自分はちょっと弱いなと思うんだけど、うん、じゅんちゃんどう？私は、まあ、強い方かなって思うんだけど、なんだろうな、でもね、やっぱりりさちゃんみたいに大人になって自分一人で、うん、そのなんかテスト、プロテストとか、うん、そういうの目指してとかいうさ、うん、ことはやってないからさ、うん、何とも言えないなと思っちゃうな。そっか、そうそう、やっぱ競技に出てとか、そういう舞台に出た時の、うん、そうそうそう、メンタルの強さがどれくらいか。そうだってさ、まあ、高校の時とかもさ、一応全国目指してとかやってたけどさ、うんうん、なんかやっぱちょっと違うじゃん、うん、そのプロとさ部活とはさ、うんうんうん、なんかね、強そうに見える。そうね、うん、ゲームとかは本当勝負しようみたいになると強い、うんうん、ダーツとかも逆に強いです私って言っててほしいかも。そうね、強いかも。めっちゃ強いです私みたいな。いや、こんなんだ、あれじゃん。まあまあメンズだね、あれ。負けましたね。リサちゃん飛んでたけど250ヤード飛んでんだよ。250以上飛んでるんだけど、メンズがもうあれ300ぐらいってことでしょ。すごい、めちゃ飛びじゃん。残念。松沢さん、おめでとうございます。残念。おー、うまっ。ナイスショー。お、いい感じです。右側に置いて止めるだけ。上がりすぎじゃない？あ、乗ったぜ。めっちゃ超えたじゃんって思った。はぁ、止めるんですね、そうやって。ここから落ちて。あ、ちょうどいいんだ。やったパーが。ナイスパー。コンペの横では、販売会会場が。ゴルフバッグいっぱい売ってます。めっちゃ可愛い、ニコちゃんの可愛い、うん、可愛い可愛い。あ、訳あり品とかでめっちゃ安いんだ、これは。やっぱニコちゃんって感じだね、ビンビン。そうだね、可愛い。エナメル2つもついてるし、いい、これも色違いとかね。うん、可愛い、安い、ね、カップルとかでね、カップをね、お揃いでね、めっちゃいい。私昔ね、使ってたよ、ウィンウィンのパターンカバー。あ、そうなの。こういう形の使ってました。へ、え、ぇ、ー、
ツーボールとか大きいさ、その時にアイアンカバー、あ、こっちはもうシンプルな感じですね。アウトレットなの、かわいいじゃない。これ何、ヘッドカバー。ヘッドカバー、これ本当だ、あ、かわいい。簡単なやつね、スポンスポンってめっちゃ売ってるじゃん。これかわいいよね。好き好き、こういうの。それとこれと色ブヤ持ってるよ、ニコちゃん。すごい生地はね、こうツルツルした感じ、汗かいてる、うん、かいて速乾性がありそうな感じです、うん、ドライ&UV って書いてあるね。かわいい、かわいい、かわいい。